今回はサンポールを使ってトイレ掃除をやっていきます。主役のサンポールです。ニトリルゴム製の使い捨て手袋です。スコッティファインの洗って使えるペーパータオルです。クイックルミニワイパーです。自作お掃除棒です。割り箸にカットした洗って使えるペーパータオルを巻き付けたものです。セリアのヘラです。トイレットペーパーも少し使います。水です。お掃除用のマグカップです。お掃除用の桶です。サンポールをあらかじめ 1g 入れております。水を 99g 入れまして、それでは掃除を始めていきます。まずは便器の内側の掃除をやっていきます。まずはこのお掃除用のマグカップに適量入れます。そうしましたら自作のお掃除棒に液をこうたっぷり含ませまして、まずこの穴の中塗りつける感じですね。もう一つの穴にも塗り込みます。次はこの縁裏ですよね。黄ばみ汚れがつきやすいところですよね。上の方もこう意識しながら塗りつけるといった感じですね。表面の部分にもこう塗りつけていきます。塗りつけてこのまま放置と。それでは放置している間に洗って使えるペーパータオルに先ほど薄めた希釈液を含ませてトイレ本体を拭いていきます。便座の表面を拭いていきましょうか。で、すかさずこの表面については水拭きします。はい、トイレットペーパーに水を含ませまして、それでは引き続き拭いていきます。こんな感じでホコリがついてますもんね。次は蓋拭いていきます。便座を上げまして便座の裏拭いていきます。今度はこの溝、内側にありますけれども、ここに汚れが溜まりやすいので、セリアのヘラにペーパーを二重にして、こんな感じで汚れを取っていきます。今度はこの辺りですね。便座を上げまして、拭いていきます。次は放置していた縁裏行きましょうか。力を入れてしっかり拭いていきます。で、中を拭いていきます。水を流して、これで便器の内側終わりですね。続きまして壁と便器の外側と床を拭いていきます。クイックルミニワイパーにつけたペーパーに液をつけまして拭いていきます。はい、反対側の壁です。便器の横側を拭いていきます。それでは床ですね。これで終わりです。どうもありがとうございました。